疲れ果てた気持ちを諦めるようにつぶやくさよならを女の口から言われるなんて新しいやり方な人の波によろけながらまっすぐその目を見てる泣いたら負け心が叫ぶから赤いギター弾いてる私は甘いないから誰か心を奪われたのも仕方がないと責める寂しいよと打ちになってば余計寂しさが募る泣いたら人は